呼び出せたねえかけた SOS はマジだほらまさにここですここで素直じゃなきゃ何か願うなら君と恋に落ちたジュニよ綺麗事ってよりも自己中の方がマシねまずは言わなきゃわかんないでしょ言葉は意外にも悪くを秘めてるの正直な君